おはようございます。早いな。ありがとうごあ、ざエいマさん、おはようございます。ます。いつもコメントありがとうございます。おはようございます。早いな。ありがとうございます。エマさん、おはようございます。いつもコメントありがとうございます。性癖マッチンプレゼンツ、スモーキンホットレディオ。時刻は10時30分を回りました。スモーキンホットレディオの時間です。この番組は私ほなちゃんと水戸がお送りするセックスにまつわる様々な情報を発信して、皆さんに自分の性癖と向き合うきっかけを提供したいラジオ番組です。性癖やセックスの話は恥ずかしいことじゃないと、皆さんにもっとオープンになってもらえるよう、私たちが朝っぱらからセキュラで楽しいトークをお届けいたします。皆さん最後までどうぞお付き合いください。この番組はツイキャスでは FM 議論案、そして Spotify でも聞けます。過去の放送が気になった方はぜひチェックしてみてください。そしてこの番組ではリスナーの皆さんからのコメントを募集しています。ツイキャスではコメント、 X からハッシュタグ性癖レディオをつけてポストしてくださいね。皆さんどんどんコメントを送って番組に参加して楽しんでください。それでは今回もスモーキンホットレディオをよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、昨日ねクリスマスでしたけど、はい、どう過ごしましたか？バチバチ仕事でしたね。ね、言ってたからね前もね、うん、何をしたの？クリスマスショーみたいな。あ、やりました、やりました。そうなんだ。やっぱね、こう、やっぱサンタさんコスとかね、うんうん、トナカイコスみたいな感じで踊らせていただいて、あとはもうずっとひたすら飲んでましたね。あー、テキーラ。そうですね。何時間かなって今ちょっと時計見たんですけど、うんうん、多分、6時間以内までは飲んでますね。すごい。若干残ってるかもしれないっていう。そう、逆に元気ですね。すごい。寝た？寝てます、寝てます。あ、ちゃんと寝たんだ。おはようございます。見たかった。おはようございます、どんぐり。ビートさんもパチパチありがとうございます。あ、エマさん、やばーって。ね、やばい、本当にすごいな、はい、でも夜はやっぱりテキーラですよね。あ、いいな、楽しそう。だいたいもうどうしようもないですね、はい。このクリスマスの埋め合わせ、はい、今度やるのかな。そうですね、埋め合わせ、埋め合わせ、埋め合わせ。生の6時間してないですからね。うん、皆さんね、どんな感じで過ごしましたか？コメント。ね、コメントください。みんなの聖なる夜。ね、聖なる夜。私なんかお昼に、イブのお昼にちょっと家族でケーキとか食べて、はい。でも夜は、なんか久々に一人の時間みたいな感じで一人でドラマ見てました。めっちゃ充実じゃない？すごいなんか大人の女感がすごい。大人の女感。ちょっともうかっこいい。あくまさん、よろしく。ビートさんが、水田さんは埋め合わせの予定なしって書いてるのやばいんだけど。いやいや。そうでしょ？ずっと仕事。夜中まで飲んで現在仕事で中です。すごい、仕事中に聞いてくださってるんだ。ね、はいですね。イブはサンタさんをやってました。意味深ですね。うん、あれ、なんか、ポストか、X のポストでなんか見た気がする、エマさんの。本当ですか？私見てない。あとで見よう。サンタやったって。あ、ね、エッチだな。そっちなのかな。自分もしてたけどね、完全仕事でね。そうそう、うん。踊ってた感じなんで、また違うなと。ケーキは食べた？食べてない。食べてないな。酒しか飲んでない。酒しか摂取してないというね。うん、ね、そのお客様からクリスマスプレゼントもらったんですよ。うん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 。ピアスをね。いいな、いいな。だいぶ嬉しいと思ったんですけど、帰ってきてなくしました。外した瞬間飛んじゃって。家で外したの？家で外しました。吹っ飛んだんですけど、うん、探さなきゃいけないです。ああ、じゃあ家にはあるってことだね。多分。でも全然ないよね。どこ行ったんだろう。さっき掃除してたら500円玉出てきたよ、それで。
ちょっとなんかね、家で掃除したらいろいろなもの出てきそう。500円玉出てきたよ。500円玉貯金箱入れました。あ、そうなんだ。なんか結構お金集まりそうだね。あ、そうさ、エマさん、事務所のスタッフさんのお宅にサプライズサンタ突撃。これ、うん、ポストで見た、見た。なんか、みんなちゃんと大人の女してますね。私だけですか、知らないのは。チキン焼いて食ったぐらいして。たくまさん、いいですね。ピアスはおんちゃんが美味しくいただきました。あ、おんちゃんはうちの猫ですね。やばい。食べた、食べた、食べないよね。うちグルメなんで大丈夫だと思いますよ。ちょっとキョロキョロしながらね、あれします。ね、皆さんコメントを ね、ありがとうございます。嬉しいコメントを今日ですね、ね、もうでもね、もうクリスマス今日で終わりなんで、うん、もう、ね、いい年末ですね、皆さんね、本当年末モードに、ね、なんか1年ってあっという間だよね、本当に本当ですよ、年感じる、うん、はい、ね、ということで本日のトークテーマは今年1年のセックスを振り返りと来年のセックス目標、あ、はい、やっていきましょう。なんか楽しそうな感じのトークですけど、みずとは今年1年のセックス事情どんな感じだった？なんか新しい発見とかってあったのかなって。いや、もう今の話じゃないけど1年あっという間すぎて、うん、今年のことなのか去年のことなのかとか分かんない。それすっごい分かる。あれ、これ去年か今年かみたいなね、すっごい分かる。それ最近のセックス事情教えてって言われて、うん、出したネタ3年前とかありますからね。3年前は結構やばいね。そう、我々結構やっぱりこう聞かれること多いじゃないですか、うん、あー、お酒ね、お酒。あれと思って、うん、ナチュラルにこの間28歳で嘘ついちゃいましたからね。あれ、年齢もバグっちゃった感じで、はい、あるある。今年1のせい、なんか新しい発見あったかな、今年1年の振り返り。うん、でもなんかそのね、いろいろ撮影してるじゃないですか、 TikTok とか YouTube とかで、はいはい、で結構話してる、私がもう話してるな、笑いこらえきれない内容が、はい、今年一の私的なセックス事情だったのかなっていう。多分私が思うほなたん今年一はふすまですね。あ、そう、ふすま、ふすま。そう、みんな気になるし、私これで、ね、気になるし、思い出してもこんな先を見てもらったぐらい、ほなちゃんのちょっとふすまエピソードは絶対聞いてほしい、うん、これ YouTube ですかね、最新の。あのね、 YouTube でも話して、で2回目またね、ちょっとしつこいぐらいに TikTok の動画かなでも話したんだよね。やったわ。そうで、 TikTok の動画は1月9日に公開予定。楽しみですね、うん、YouTube はいつかな、ちょっとまだわからないけど、はい、じゃ新年の初笑いをぜひ皆さん、うん、の今年1のセックスエピソード、私これ何回聞いても面白いんで。ふすまって言った瞬間ね、ちょっと笑っちゃうからね。でも、もう私、ふすまが笑いのツボになってますからね。やばいやばい。なんだろうな。え、なんだろう、セックスエピか。でもなんか、愛情というか信頼関係がないとダメというのを、再認識しました、うんうん、大人になって。あー、なるほどね。なんか、誰から構わずとかじゃなくて、ね、もう愛情をね、信頼関係ね。そうそうそう、あ、てか、ね、その、ここでも話させてもらってるじゃないですか。なんかこう、うんうん、みんなやっぱりこう、信頼大事だよね、みたいな。うん、どこまで心を開けるかの、ね、トークにしてこうの話をよくしてるじゃないですか。うんうん、思った時に、やっぱりこう、性癖もそうですけど、気持ちがちゃんと合っていかないと、大事だなっていうのをね、うん、はい、思いました。そうだよね。あの、SM の世界でも、そうして言ってたよね。そう、そう、言いましたね。今年のハイライト。うん。うん、そう。ね、だからなんか、あの、初めましてで、ぼちぼこにいじめますよみたいな感じで言ってる人たまにいるけど、はいはいはい、それはちょっとね、もうちょっと信頼関係気づいてからだよねっていうね。うん、お互いがもう SM 手だれみたいな感じだと、うんうん、なんかこれ言ったらもうセックス中断みたいなやつあるんですよ、決めるんです、大体。ああ、なるほど。
なるほど、嫌とかダメって、もうなんかこの、わっしょいわっしょみたいな。わっしょやいめね。ては、やっていいの証なので、もうそれこそ、もつ煮込みって言ったらもう、セックス絶対やめ、みたいな。これ以上はもうやめてくださいっていうね。はい、あるんですけど、まあ、そうじゃないところから始めるね。やっぱこう、私、SM 興味あるけどやってみたいみたいな方は、やっぱ、ね、こう、マッチしたりとかすると思う。うん、やっぱ信頼だよねみたいな、うん、打ち合わせ大事だよねみたいなことは、ね、今年のハイライト、うん、いやでも本当確かにそうだよね。なんか気持ちがねこう入らなきゃ気持ちよさも上がらないっていうか、あそうだね、うん、行かなくなっちゃうからね女の子ね。そう先週の話もそうですけど、行かない率高いじゃないですか、うん、心をやっぱ開いていかないと、うん、この人も多分ね、演技されたら嫌だと思うんで、演技してるって分かっちゃったらね、うん、泣いちゃうと思うんで。うん、ね。エマさん、まずは SM もプロの方に任せるとハマりますよって。プロの、あ、プロってことはあれなのかな ?SM 嬢とかそんな感じなのかな。そうですね、多分女王様に調教されてからの方が M はいいよねとか。なるほど。確かにですよね。やっぱ攻めるってことなんかやっぱプロですよね。そっかそっかそっか。プロの方ね、こんな感じだったんですけど、うん、2023年、まあね、ちょっと愛情がどうとか言わせてもらったんですけど、うん、来年の目標決めていきましょう。来年のセックス目標ってことだよね。そうです、セックス目標あでも私ね結構言ってるの、あの来年はちょっとはしごしてみたいなって、うん、あはしごね、うん、そうですね、言ってますね、言ってる言ってる、はしごしたことないから大体はないと思うんですけど、あ、うん、ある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 でしょあるある、はしご、赤井さんはしごです、はしごでございます、ね、だってすごい、あそうだよ、すごい人だったら何なんかで見た、動画で見たんだけど、はい、この、まあ、クリスマスだったっけな、暇だから Tinder とかね、まあ、そういうアプリとかでもう時間小刻みに刻んでタイムスケジュールみたいな、かっこいいんだけど、そうセックススケジュールでホテルね自分で撮って何人か呼んでいくみたいな、計画的、しかも呼ぶ側なんだ、素敵、そういやいいですね、アグレッシブセックス、うん、あこれエマさん来年の新年初セックスを何日いつするか、何日にするか、ジョエのために合わせようよ、合わせたいよね108回目でいけるように頑張ろう、これ 100!あ結構長いんだね、108回もあるんだね、でも108回、あそっかそっか、ほなちゃんね、みこすり範囲下の人とか見てますからね、そう108回で、はい、あやばい、またちょっとタイムキーパーできなくなっちゃうんですけど、あ本当だ、はい、ぜひ皆さんの今年1年のセックスと来年のセックス目標もぜひ教えていただきたいので、ツイキャスからはコメント、X からはハッシュタグ、性癖レディオをつけてポストお待ちしています。以上、今年1年のセックスの振り返りと来年のセックス目標でした。はい。では、ここで一旦 CM をお願いします。あなたは満たされてる？友達にも、もしかしたら彼氏にも相談しにくい本当にしてほしいこと、みんな相手に伝えられてる？私をリードして最後まで満たしてくれる大人の人、体のことも自分のこともオープンに話せる相手、見つけたの、性癖マッチンで。性癖がぴったりな相手を紹介してくれて、会うかどうかも自分が決められる女の子のための安全なサービス。普通のマッチングでは絶対出会えない最高の相性の人が見つかるよ。まずは性癖マッチングで検索。性癖マッチングプレゼンツスモーキンホットレディオ。日本全国47都道府県で10万件以上のマッチング発生中。あなたの理想のセックスを叶える男性をレコメンドできるのは性癖マッチンだけ。番組の感想やあなたのとっておきのエピソード、性に関する疑問質問は X アカウント、性癖マッチンチャンネル ID は性癖アンダーバー CH アンダーバーに DM を送ってくださいね。ツイキャスで視聴している方はここの上の QR コードからです。
他 SNS へのリンクもまとめてあるので性癖マッチンチャンネル X アカウントをチェックしてみてくださいね。たくさんお待ちしております。はい、本日2つ目のトークテーマは、うん、おすごい花火ある行く国来る国終わる国です。はい年末番組に行く年来る年みたいなね。うん。なんかもうこれね、聞いたらね、一気に年末モードだね、なんか。いやー、間違いないですね。うん。なんかね、みんな絶頂に達することを行くっていうじゃん。うんうんうん。これってなんで行くなのか、日本以外ではなんて言われているのかを今回は話していきたいと思います。はい、なんと、国立台湾大学の教授が27言語で行くを真面目に研究したんですってすごい、すごいね、すごいね。なんか教授によると絶頂の表現には行く、来る、終わるの3つがあるみたいね。で、我々日本の行くは他にね、ポルトガル語、ポロ語でも使われてるらしいです。ちなみに27言語の中で一番多かったのが来るで、英語や韓国語、中国語などの16言語の方々が来るなんだって。うーん、行くと終わるはそれぞれ3言語で少数派でした。なるほど、いや奥深いですねうーん、ほん教授もっと調べることあっただろうに、こういうのも掘り下げていくのが教授と呼ばれる仕事だと私は思ってますよ、うん、はい。で、待って、行くってどこに行くの、はい、来るって何が来るのとかさ、はい、考えたらね、結構キリがないかなと思います。それで、ね、私実は昔真面目に、私も教授のこと今言いましたけど調べたことあって、うん、すごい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 、はい、私、うんうん、ちょっと今回 Q シート軽く見ただけなのが今バレましたけど、うんうんうん、これ一回出してますね出してる？まとめて本当？すごい。行く来る終わるってさっきほなちゃんに教えてくれたじゃないですか、うん、宗教観から直結してることが多いみたいで、はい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 、で、あの、私たち仏教がやっぱメインじゃ、神道仏教がメインじゃないですか、うん、日本だとから行くんですよ、涅槃に行く、魂が向こうに行くっていう感じで、で、英語圏とか向こうって神様とかが迎えに行くんですよ、うん、死ぬ時に。そうなんだ。なんで行くと来る、噛む、あ、うんうん、はい、違うっていうのも一番例外の国もあるんですけど、うんうん、10代の時に調べて、あの、学校に提出しました。何の学校？高校？高校？そう、普通にあの義務教育の範囲内出しましたね、これ。すごい。はい、そうなんですよ。でもすごい、水戸教授って言われてね。スティベ教授。確かに、あの、日本の方とやってさ、終わらーって叫んだらね、びっくりしちゃうよね。終わら、終わら、終わら。やっちゃうんだな。武蔵さん、おはようございます。ありがとうございます。ございます、うん、そうそう、でもあのやっぱこう絶頂に行くみたいな、まあ、意識飛ぶみたいな、なんかちょっと神聖さも感じて面白いなと思いましたけどね。確かにね、なんか深いね、なんか考えてたらね、キリがない感じもするけど、やっぱオーガズムをね、こう今となってはこういろいろ、それこそね、いろんな方が研究してくれてるので、もうこういう風に行くんだよとか仕組み分かりますけど、昔の人びっくりしちゃいますよね、やっぱ刺激不足してますしね。確かにね、確かに、ね、死んじゃうかもって本当に思ってたのかなみたいな。うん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 、ねえ、すごいね、なんか昔の人もね、かなり、はい、絶頂についてもね、うん、もっと深く考えたいですよね、うん、このトークもっと深く知りたいと思ったら、うん、ぜひ皆さん性癖マッチングコラムで検索してください、はい、10月に行く国来る国終わる国の記事公開してます。はい、ご覧ください、ね、これね、結構深く書いてるのでね、調べてもらって、コラム担当の方がいるんですけど、お、うん、あの、結構ね、コラム、性癖マッチングコラム勉強になること多いので、そうなんですね、うん、皆さん見なきゃ、そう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 、性癖マッチングコラムで検索して、ぜひいろんな記事を見てください。年末年始ね、暇な時間もあると思うので。確かに。はい、以上、自分が言いながら、うん、行く国、来る国、終わる国でした。
すごい深い話かと思ったらそうでもなかった。うん、ちょっとね、触りだけね、やってね。もっと深く知りたい方はコラムを見てくださいということで。はい。はい、では、皆さん、お待ちかねの時間です。M になりたい男性諸君は欲しがってください。それでは行きましょう。エンディング前のプチコーナー。あなたの心の女王様、ミズトの飴とムチ。あれ？もう行っちゃったの？気持ちよかったんだね。行っていいなんて言ってないよ。お仕置きだね。お仕置きしてほしいね。でね、最後の放送もね、しっかりやらせていただきまして。うん、どんなお仕置きが待ってるんでしょう。お仕置きとご褒美って紙一重ですからね。確かにそうだね。なんかそれが、そのお仕置きが、自分の中では、あ、これご褒美じゃないみたいなのとかもたまにあるからね。ね、これ深い話ですか？人間捉え方次第で、うん、みたいな話なんで、これね。年末のこの最後の放送にふさわしい、あれじゃないですかね、これ。うん、そうだね。はい。ということで今日もスモーキーホットレディオエンディングのお時間です。もうちょっとね。で、本日は2023年最後の放送でした。で、来週はね、お休みですけど、はい、次回が1月9日の放送となります。行くですね、行く。あ、本当だ、行くの日だ。ね、行くの日いっぱい来るね。行くの日だよ。毎月あるけど、1月は、あれだね、2回あるってことだね。19日だよね。すごいじゃん。ね。そんな感じで皆さん本年も大変お世話になりました。たくさんね聞いてくださってね、コメントもたくさんいただけて本当に感謝しています。で、ミルトは11月からラジオに参加してるけど、振り返ってみてどうでしたか？最初あんなに緊張してたのに、うんうん、最初から言ってたじゃないですか。うん、言ってた言ってた。何どうしようみたいな、いやちょっと、うん、ほなちゃんと社長とおしゃべりするのが楽しすぎて、うん、今日珍しく時間守れましたね。時間、でもね、最初ね、ツイキャス始まる前ね、ちょっと珍事件が。珍事件？服着てないっていうね。まさかの、あれ？服、パジャマ。そう、エマさんもう慣れましたね。そうなんですよ、うん、慣れてる慣れてる、慣れすぎちゃって、うん、あ、じゃあよろしくお願いしますってついた瞬間、自分がこのね、ちゃんと性癖マッチのパーカーを着てるんですけど、いつも、うんうん、服着てなかったんでね。そうそうそう、ごめんなさい。服着てないわ、なんかいろいろ想像しちゃう人いるよ絶対。ごめんごめん、みんな行くし来るし終わっちゃうんで、そこで言っとられてね、うんパジャマだったんですね、まあ、うん、パジャマもねたまにありかもね。色似てるんだもんだって、ピンクなんでね。うん、そうそうそう、パジャマパーティーじゃないけどさ、なんかあるよね、女子会でパジャマ女子会みたいな ね、 そうそう、うん、分かんなかったよ本当に。, 笑っちゃいました。笑っちゃうね。言ってくれなかったら多分やばかったですね、うん、あ、本当。本当に詰まって、色味が一緒だから、そのね、うん、この画面を見てあれみたいな。確かにピンクだらけだからね。それぐらいこうね、馴染ませていただいてありがたいなと思ってます。、うん、はい、11月からですもんね。11月からだ ね、 ね、うん、本当に早いね。早いですよ、うん、怖い、毎年思うこの時期早いって。年重ねてるねみたいな。そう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 、あっという間だって、だってこの間あれもう半年しかないね今年みたいな感じで言ってたのに、もうだって数日でしょ。そうです、怖すぎなんだけど。水戸さんはパジャマで仕事メモメモしない。で、あかりさん、あっという間ですよね本当にね。ね、うん、すごいね。で、来年もね、たくさん楽しいトークをしていきたいし、ゲストを呼んだり、ね、いろんなことに挑戦するラジオにしていきたいなと思うけど、なんかどんなことやりたいとかありますか？いや、もっと濃いね、感じでね。うん。まあでもなんか、私のセックス雑学どうでもいいね。さっきも急に話させてもらったんですけど。いやいやいや。コラム担当じゃないけど、こちらでね、なんか雑学できたらいいなと思います。うん。いいね。なんかいろいろね、深掘りして聞いて、なんか結構もう時間足りないよね、毎日、ね。いつも思うんですよね。うん。短い。本当に。だから、なんか一つの話題を、二つトークテーマやってるけど、一、はい、つの話題を結構深掘りして、深
深く話していったりとかもいいし。ね、そうですよね。いけますね。うん、エマさん、正月のセックス珍事件を。あるかな、正月ね。まずお正月ね、できるかな。ね、やっぱみんなこうね、明けおめセックス目指して、射精のタイミング合わせていただいて、正義コメント、あと正義レビューをつけて、ぜひツイートお願いします。うん、もう全世界から、何 ?3、2、1 ってね、やられるっていうね。そうそうそう。気合の入ったセックス、ね。成功した人はね、ちょっと、お年玉あげます。私から。すごい、お年玉くれるってみんな。そう。あれね、あの動画、時計の動画つけた。あ、でもちょっとつけるな。そう。3、3、2、1、1、行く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 みたいな動画をぜひ見ます。はい。何言ってんだろう。結構すごい動画になりそうだけど大丈夫かな。でも X 消されないんだよね、基本エッチなやつでもね。うん、確かにね。ちょっとリツイートするか見てから考えますね、皆さん。うん、ね、みんなね、ちょっと頑張って動画撮ってもらって。お年玉ね。はい、で、あ、そう、終わるって言って。終わる、終わる。あ、いいね。いいね。あの、2023年終わるにかけて、自分も行くじゃなくて終わっちゃうみたいなね。いいじゃん。うん、来る。あ、でも女も来ちゃうっていう子いるな。え、来ちゃう、来ちゃう。あ、ほんと？うん。あ、なんか可愛い、それ。可愛い。使ってる。ね、30。あ、もう時間が。はい、あっという間でした。今年もありがとうございます。終了時間が来てまいりました。はい、お相手は水戸と、ほなちゃんでした。それでは次回は1月9日です。同じ時間にお会いしましょう。ステーキマッチンプレゼンツ、スモーキーホットレディオン。来年もドンミスイッチ。